はい、ありがとうございます。先ほどまでは倉林さんが国際協力に興味を持ったきっかけっていうところから JICA 海外協力隊前何してたかみたいなところをお話をお伺いしたいんですけど、これからは JICA 海外協力隊に何してたのかっていうお話をお伺いしたいと思います。もともと観光っていうところでいい職種があったから、いい養成内容があったからっていうところで選択されたと思うんですけど、国とか養成内容がどんな感じだったのかっていうところをお聞きしたいなと思って、どんなところだったんですか？はい、自分の場合は2018年一時隊で派遣をされました。任地がミクロネシア連邦です。グアムのちょっと下あたりで、案外近いですよ。直行便あったら5時間とか4時間半とか、そんな遠くないです。で、ミクロネシア周辺みんなそうですけど、太平洋戦争の時期は日本の領土だったりとかした歴史もある場所で、そこのミクロネシア連邦中区州政府観光局に派遣されてました。ちなみにそこの局でどういうことを働かれるんですか？観光局なので観光に関わること全部っていう感じです、具体的に要請内容にはっきりと日本人向けに観光のマーケティングプロモーションをやってほしいというふうに書かれていて、かつ自分で4代目になる派遣先でした。なるほど。ちなみになんですけど、中区州はもともと観光名所とかあるんですか？有名じゃないけどありますね。あ、そうなの。はい、ミクロネシアって4つの州で構成されてるんですけど、ヤップ、チュークポンペイ、コスラエって4つの州で、首都はポンペイなんですよ。あ、なるほど。ジャイカの事務所とかがあるとか、大使館があるような、自分がいたのはチュークっていう、人口でいうと一番多いけど首都ではない場所なんですけど、はい、そこにいたんですが、それぞれ特徴があって、それぞれの州に観光客が来ます。日本からもだし、海外からもだし、少なくてもちゃんと来たくて来る人がいます。はい、ちなみにミクロネシア連邦の4州あるじゃないですか、それぞれで観光名所は違うんですか？共通してるのは海きれいなんで、まあ、ダイビングとか、自然豊かなんで、そう、自然だとか、太平洋戦争関連の興味持っていらっしゃる方もいるし、ういう世界遺産も首都にはナンマドール遺跡っていうのがあるので、世界遺産巡るのが好きっていう方ももちろんいるし、で、中区はジープ島っていう日本人の方が開拓に協力をした小さい島があって、そこが宿泊できる無人島みたいな感じで、日本でプロモーションとかをずっと行ってて、テレビとかでも出たりとかしたこともあり、そこなんかは知ってる人は知ってますね。ちなみに倉林さんは中区州で日本人向けにプロモーションを行ってくださいっていう要請だったと思うんですけど、中区州のジープ島に対してのウェブプロモーションをやっていたって感じなんですか？一部やってましたけど、別にジープに限らなかったので、中区にあるものであれば何でも OK だったので。何をプロモーションしてたんですか？もともと行きたかったのが深潜ダイビング、海に沈んでる船とかに潜るダイビングのスタイルがあって、で、中区は世界で一番深潜ダイビングができる場所っていうので、すごいマニアックですけど、ダイビング業界で特に深潜ダイビングでは世界一って言われてる場所なんですよ。そもそもダイビングに種類があること知らなかったんですけど、まあ、やらない人はもちろん知らないですけど、やってる人はみんな知ってますね。ちなみに現地にいて、日本人向けにプロモーションを行うわけじゃないですか、どうやってプロモーションを行うんですか？分かりやすいとやっぱりインスタグラムとかもそうだし、中区とか調べた時に写真見ましたって言ってくれることも多かったし、それなんか分かりやすいですよね。自分の SNS もそうだし、Facebook、Twitter、Instagram、YouTube はネットが遅すぎてなかなか動画をアップするのも大変だったりしたけど、ちょっとやりました。やって再生されて動画見ましたって言ってくれる方もいたし、日本からお客さんを送ってくれる旅行代理店さんとかと情報提供したりとかもそうだし、日本にあるダイビング雑誌とか、旅行関係の雑誌とか、ウェブメディアとか、まあ、いろんな情報源があると思うんですけど、そういうところと協力をしたりとか、結構幅広いですね。そうなんですね。ちなみに日本で日本のダイビング雑誌とかって、もともとコネクションあるわけではないんですよね。直接はなかったですね。間接的にあったりとかはなくはなかった。日本出張しました。そうなんです、ね、日本出張、あ、そっか、逆か単位では珍しいと思うんですけど、なかなかないですよね。なぜ帰国だもんね普通そうですよねマリンダイビングフェアとか、ブルーオーシャンフェスとか、ダイビングの B2C の展示会とかがあって、そこに出展をする、ブースを構えてミク
クロネシアです、中区です、遊び来てくださいっていうようなことをやる場があるので、そこに出店をしようと。でしかもその出店自体は私が全然初めてなんでも何でもなくて、前の代からずっとやってることなんですよね。なので現地側も あれね行こうぜみたいになるし、別にそんなにすごいことではなく、先代のボランティアたちも全員日本出張はしてるはずですね。でその時についでに、もともと前職で知ってる方に連絡をして、営業っていうことでも別にないですけど話行ったりとか、あとはさっき言ったようにいろんな方に日本に行くんでってお話しして紹介いただいたりとかはしてましたね。そうなんですね。なるほど。結論、観光っていう観点で言った時に、中国州に2年間活動されてたわけだと思うんですけど、一番印象に残ってることとかあります？思い返すといろいろ思い出しますよね。楽しかったですか？その2年間は。楽しかったですよ。まあ、それはしんどいことはいっぱいありましたけど、楽しかったですね。一番しんどかったことは何ですか？簡単に家から出入りしたりできないような治安の面とかもあって、別に悪いわけじゃないですけど交通手段がないんですよ。あ、夜になると危ないとかよりは車は運転できないし、バイク運転できないし、チャリでもやっぱ暗いし確かに、ね、そんなに道も舗装されてる部分もあるんですけど、舗装されてないところもあるし、であと隊員が自分一人の時期もあったんですけど、最初の頃先輩隊員、後半後輩隊員いたんですけど、簡単に会えなかったりとかもあったり、なんかそういうところでネットも不調だったりすると電話もできなかったりするので、そういう人に飢えてたみたいなのは寂しかったりしました、ね、でもやっぱ現地に住んでるダイビングガイドさんだったりとか、あとはもともと中区に住んでる日本人の方もいらっしゃるので、まあ、そういった方にもすごい気かけていただいて、当時すごい助けてもらいましたね。ちなみに今帰ってきて、はい、今ミクロネシア連邦の中区州っていうところに所属してないと思うんですけど、はい、今でも中区州の新鮮ダイビングをおすすめしますか？はい、一番何がいいのだけちょっと聞いといてもいいですか？僕多分今後行くと思うんで。新鮮ダイビングがですか？中区の新鮮ダイビングなんでいい？新鮮ダイビングに限らず、ダイビングって続けてる方に聞くとすごいいろんな答えが返ってくるんですよ。何が楽しいですかって聞くと本当に幅広くて、それを限定するようなことはやりたくない、自分がいいなって思うことはやっぱ否定されたくないし、なので新鮮ダイビングにおいても中区においても興味を持つポイントが違ったりとか、中区に来ても新鮮ダイビングをしないっていう方もいたし、新鮮ダイビングしたいって言ってくる方もいるし、新鮮ダイビングでも飛行機が見たい、とにかく飛行機が見たいっていう人もいれば、大きい船が見たいっていう人もいるし、船についてるサンゴ類が綺麗だからそういうのを見たいっていう人もいるし、当時のミリタリー関連の戦車だったりとか大砲だったりとかも沈んでて見れるので、そういうのがミリタリー視点で興味を持ってみたいっていう方もいたりとか、そういう歴史的な観点でいらっしゃる方も本当にいるし、すごくそれは人それぞれですね。まあ、でも新鮮ダイビングって一つでくくってるわけだけど、はい、見れる視点っていうのはだいぶ変わってきて、見る人によって楽しさと興味持ってもらうポイントが全然違うと異なりますね。で中区が一応世界一って言われてるのは、太平洋戦争時に日本の船の停泊地の一つだったんですけど、アメリカの空襲で多くの船が沈んでいて、自然環境上すごく保存状態が良くて、今でも75年以上経ってますけど綺麗な状態で今でも見るっていうことができるっていう特徴があるので、数も多いし状態もいいし、世界で一番新鮮ダイビングができる場所っていうような形で有名ではありますね。なるほど。今見てる皆さんの中で新鮮ダイビングしたい方はぜひ中区州ですかね。そしたら、まあ、熱海でできるっていうのは置いといて行けるようになったらね、行きたいですよね。まあ、コロナ明けてからとかだったら興味ある方はぜひ行ってもらえたら、うん、本当に中区に限らず別に新鮮ダイビングは珍しいことではないし、逆にダイビングの興味を持つきっかけになったって方もいてくれたので。あ、そうなんですね、うん、それいいですね。そうですね。なるほど、ありがとうございます、うん、はい、じゃあちょっとこの動画ではジャイカ海外協力隊何されてたのかというところをお話をお伺いしたんですけど、うん、次の動画では、はい、ジャイカ海外終了されてから今何しているのかみたいなところのお話をお伺いしたいなと思ってます、うん、はい、この動画面白いなと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、はい、じゃあ本日はありがとうございました。ありがとうございました。